きスタバで世界で一番大事なメールを消しました。大好きだったあなたは私の中から姿を消しました。やめられない止まらないまるでカッパエビせんのような人ね。困った時にはあなたを呼ぶわ、私のスペシャルヒーローだからきっとどうかずっと私をあなたのそばにいさせて。世界で一番あなたのことを愛してる。